はい、セリカさんです。今回は干支の辰年にちなんで HG ガンダムアストレイレッドドラゴンをメッキ塗料と蛍光塗料で塗装します。メッキ塗装面にトップコートをしたらどうなるのか実験もするので気になっていた方の参考になる動画となっています。それでは作っていきましょう。このガンプラの一部パーツにはアンダーゲートが採用されていて、ゲート跡が目立たないようになっています。主にレッドのパーツにアンダーゲートが使われている印象でした。一番の特徴でもあるフレーム部分を素組みでも綺麗に仕上がるような配慮がされていて嬉しいですね。他のパーツも組み立てた時になるべくゲート跡が目立たないような構造になっています。それでもがっつり目立つような箇所もあるので、そういうところは素直にヤスリなどで綺麗にした方がいいですね。仮組みを確認してみましょう。 HG とはいえ大きなカレトブルフが3本ついているので非常にサイズがでかい機体に見えます。足りない色はシールで補うようになっていますが、このままでもそれなりに色分けはされています。ブラックライトを当てるとドライグヘッドはオレンジのような色で発光してくれます。他のパーツはブラックライトで発光しないため、これだけの特別仕様となっています。こういう細かいギミックは面白くていいですね。あと余談なのですが、頭部パーツがドライグヘッドの頭部とそれ以前の頭部が余ります。もし前の頭が好みなら付け替えて遊ぶこともできます。ここからはパーツの形状を整えたり表面処理をしていきます。最初にカレドブルフの先端が安全のため丸くなっているので、ヤスリで尖らせながらついでに表面処理を行います。使ったヤスリの番手は画面に表示しておきますが、後の塗装でヤスリ跡が目立つところがあったので4000番までやっておけばよかったと思いました。先端を尖らせたパーツがこちらになります。元のパーツがかなり丸くなっているので、尖らせるだけでもだいぶ印象が変わります。マスターグレードだと最初から尖っていると思いますが、これはハイグレードなのでしょうがないですね。ちなみに頭のアンテナも同じ作業で先端を尖らせています。地味で面倒な作業ですが失敗しにくいので、ちょっとだけ見た目を変化させたい場合にはおすすめです。次にコンパウンドでパーツを磨いていきます。メッキ塗装をするので表面をなるべく綺麗にしておきたいのでやったのですが、先ほども言った通り2000番までだとヤスリ跡を消しきれてない部分がありました。めちゃくちゃ丁寧にやれば違うのかもしれないですが、大丈夫だろうとノリと勢いだけで突き進みました。コンパウンドが終わったパーツを比較してみますが、パッと見だと全然違いがわからないですね。コンパウンドをしていないパーツは光がぼやけた感じで反射して、コンパウンドをした方は光沢感が増して光をきれいに反射しています。肉眼だとはっきり違いが分かって感動するのですが、カメラ越しだとなかなか撮影が難しいですね。全部のパーツをコンパウンドできれいにしたら超音波洗浄機でパーツを洗浄します。乾燥まで終わったらメッキ塗装からやっていきます。メッキ塗装をするついでにメッキ塗装面に光沢、半光沢、艶消しのトップコートを吹き付けたらどうなるのかを実験します。ランナーのタグに吹き付けてテストピースを作っていきます。この塗料は隠蔽力が強くてすぐに色が変わって面白いのですが、価格が高くて気軽に使えないのが寂しいですね。1日乾燥させたらトップコートを吹き付けます。トップコートはプレミアムトップコートの光沢、半光沢、艶消しの3種類を使用しています。スプレーを使うときは外でやった方がいいのですが、この作業をやった日は外が寒すぎたので塗装ブースの中でやりました。あとは乾燥させて結果を見てみましょう。テストピースの配置は左からトップコートなし、光沢、半光沢、艶消しの順番です。結果はトップコートをした全部のテストピースが白く曇った見た目になりました。特に光沢でも曇った感じになるのは正直驚きました。それでもまだ光をきれいに反射したりするのでまだマシな印象です。半光沢、艶消しはメッキ塗装の意味がほとんどなくなるので、よほどこんな表現をしたい人以外はやらない方が無難です。メッキ塗装をした場合にはトップコートがかからないように注意した方がいいですね。実験が終わったらパーツを全部メッキ塗装していきます。メッキ塗装してからクリア系塗料で色をつけていくので、とりあえず全部塗装しちゃいます。一時的に全部色が同じになるので、しっかりパーツを分別しておくことだけが注意点ですね。塗装が終わったパーツを比較してみます。メッキ塗装をすることで元のパーツよりかなり金属感が出ました。ヤスリのところで解説した通り、塗装した時にヤスリ跡が目立つ部分があったので、今回のいい勉強になりました。シルバーのパーツ塗装は全部このメッキ塗装のままで終わらせました。次に蛍光塗装をしていきます。使用しているガイアノーツの蛍光塗料はクリア系なので、これを使って色をつけていきます。もちろん蛍光塗料なのでブラックライトで発光します。クリア系塗料をきれいに発色させるには重ね塗りが必要なので、好みの色になるまで根気よく塗装します。ブラックライトを当ててしっかり発光するかも確認します。意外と塗れてないところもあったりするので、塗り終わるたびに確認作業をしています。こんな感じでレッドのパーツは全て塗装していきました。ホワイトやブ
ブラックのパーツはそれぞれに合った色のクリア系塗料で塗装しました。蛍光塗料は使っていないのでブラックライトで発光することはありません。これも綺麗に発色するまで何回も重ね塗りをしています。ホワイトなどは並べてみると色が塗装されているのが分かりますが、パーツ単体だけ見るとしっかり発色しているのか分かりにくいです。部屋の明るさなども見た目に影響があるため、塗装状態を確認するのが結構面倒な色だったりします。ガーベラストレートはほとんど色分けされていない上に一体型のパーツなのでエアブラシで塗装が困難でした。メッキ塗装にマスキングテープを貼ると塗装が剥がれてしまうかもしれないので、安全のために筆でやっています。持ち手はラッカー塗料のガンメタルで塗装していますが、他はエナメル塗料を使っています。ラッカー塗料の上にエナメル塗料なら綿棒にエナメルの薄め液を含ませて擦るだけで拭き取れます。持ち手の模様のようにへこんだモールドを塗装するのに非常に便利です。ちなみに足りない色はシールで補うようになっているため、塗装が絶対に必要なわけではないです。塗装しなくても良さそうな部分はシールを使います。シールを発光させたい場合はあらかじめ蛍光塗料を塗っておくことでマスキングや塗装する時間を省けます。気がつかないうちに塗料が手についていたりするので、その手でガンプラを触ったりしないように注意しましょう。塗料が乾燥したら台紙からシールを剥がして目的の箇所に貼るだけです。ピンセットなどを使うときは塗料が剥げないようになるべく端っこを持つなど注意しましょう。貼った後はブラックライトで塗料剥げなどを一応確認しておきます。シールを使った方が楽そうな部分はこうやって貼っていきました。他にも色々細かい塗装はしていますが、これくらいで紹介は終わりにします。塗装が終わったらデカールを貼っていきますが、パーツ単体だとデカールを貼る位置のイメージができないため、腕や足など部位ごとに組み立てておきます。デカールはブラックライトで発光するものを使います。別のガンプラに使ったことがあるので虫食いになっていますが、本来は虫食い部分もデカールがあります。ビルドストライクの動画でも使用しているので、気になる方はご視聴お願いします。このデカールは水転写式なので、最初に台紙から好きなデカールを切り取って、それを水に浸して剥がれるまで待ちます。待っている間にデカールを貼る箇所にマークセッターを塗布しておきますが、マークセッターは必ず必要ではないです。これを使えばより強力に密着するようになるので剥がれ防止になります。台紙からデカールを取れるようになったらパーツに貼って綿棒で余分な水分を吸収させます。あまり強く押すと位置がずれるので、綿棒の重さで押すような感覚でやるといいです。乾燥してしっかり密着したら最後に透明なフィルムを剥がします。どれくらいでしっかり密着するのかわからないので、自分の場合は1日放置してからフィルムを剥がすようにしています。デカールが終わったら最後にトップコートを吹きかけます。トップコートは水性の光沢を使用しました。スプレーでやっても良かったのですが、やっぱり外が寒いので室内でできるエアブラシでやりました。トップコートが乾燥したら全部のパーツを組み立てて完成です。それでは完成品を見てみましょう。大幅な色変更はしていませんが、メッキ塗料のおかげでチタニウムフィニッシュのような質感になりました。正面から撮影用ライトを当てるとめちゃくちゃ反射して撮影が難しかったくらいテカテカしています。これにブラックライトを当ててみましょう。蛍光塗装したパーツがしっかり発光してくれていますね。ドライグヘッドだけだと寂しいので、どうせならフレームも発光したら派手になって面白いかと思ってやってみました。フレームじゃない部分も発光していますが、そこはノリでやっちゃいました。カルトブルフにはいろんな形態があるので見てみましょう。持ち手の位置を付け替えることで G モードになります。これは簡単なので特に難しいことはありません。次に刃の長い方を取り外して先端に取り付けると S モードになります。塗装して軸が太くなっていると取り外しが硬いので少し神経を使いますね。どっちも手に持つことができるので両手持ちとかもできます。この大きさの武器でも保持力があるのはすごいです。ただ時間が経てば保持力は弱くなると思うので、ポージングには気をつけた方が良さそうです。カルトブルフにはグリーンの蛍光塗料を塗ったシールを使っているので、その部分も発光してくれます。ちょっとしたアクセントになっているので、グリーン以外でも塗装しても面白かったかもしれません。次に S モードのカルトブルフを2本連結させることができます。ちなみに連結させるパーツは塗装を忘れたので色合いが違っています。マスターグレードサイズの武器かと思うほど大きくなるので迫力がかなり増します。両手で持たせることができますが、フォージングはほとんど固定されます。無理に動かすと手首付近が折れそうになるので注意が必要です。それにしてもロボットにバカでかい武器は夢があっていいですね。
最後にカレトブルフの短い刃同士を連結させて小回りの効くような武器にすることもできます。それぞれ連結用の軸と穴があるのでそこに合わせるだけです。長い方もさっき使用した連結用のパーツを使って取り付けてきます。この連結用パーツはカレトブルフ同様に3個付属しているので多少なくしても大丈夫です。これらもしっかり持つことができるので保持力を気にする方はこっちにしてもいいかもしれません。今回は紹介していませんが他にもガーベラストレート、ビームライフル、ビームサーベル、爆ヘッドなど武装が盛りだくさんとなっています。ここまで見てくれてありがとうございました。最後にガーベラストレートを装備させた状態を見ながらこの動画を終わりにします。このチャンネルではいつもはクリアカラーガンプラをメインに色々な実験をしながら動画を投稿しています。チャンネル登録前に他の動画も見ていただけるとプラモ作りの幅が広がります。それでは次の動画でまたお会いしましょう。